マウカだっけ？マウカですね。マウカですね。マウカじゃない、マウカですね。マウカ。この笛は結構日本の民謡なんかにもよくあるんですね。もともとベーリング海峡がつながった時なんか、モンゴル民族がベーリング海峡を渡って南米に作った、そういうような歴史もあるんですが、もともと音楽的にもなんか共通するところがあるようです。なんちゃって三振みたい今のは違いますよ。南米の笛が、日本のとてもよくあるということが分かっていただいたんじゃないかと思います。続きまして、今度は焼き歌というボリビアの曲になります。4名で悲しい人になります。寂しいようなタイトルになってとても綺麗な曲です。連続して吹くとちょっと肝心になる口の方がだんだん疲れてきて音が出なくなる。
あります。大体いいかな。はい。皆さん聞いたことあるんですが、コントロは飛んでいるというエルコントルパザー。エルですね。エルの
1970年代に、サイモンとナーファン全世界で、非常にメジャーになりましたけれども、この曲元は1920年代テレビオペラのが最初。もともとこのフォルクローレが原曲でポピュラーになった曲の中に花祭りなんてのがありますよね。これも、フランスの方からなんかシャンソンみたいにして入ってきたんですよね。そのとこからとランバダなんてのはランバダっていう曲皆さん聞いたことあるかどうかちょっとわかんないですけど、もともとなんだっけボリビアのドランドセットっていう曲が元になるんですけど、大体世界を回って元はこういうふうには南米の曲だっていうのは。いや、こっち黙ってばっかりだ。なんかいろんな。こっちの剣の国の2人は実は漫才もやってまして、演歌バンドも実はやってるんで、なんか機会があったらぜひ使ってやってください。